はい、どうも、G ボーイズです。はい、ということでですね、ただいま緊急でカメラを回しているんですが、ただいまの時刻がですね、午後、7時7分ですね、月曜日のですね、5月30日、7時7分、今緊急でカメラを回しているんですが、まあちょっと衝撃的なニュースが、入ってきましたよね。平岡監督が電撃解任という、ニュースが入ってきて、ちょっとこれが解任なのか辞任なのかっていうところがちょっとまだ、詳しくは分かっていないんですが、とにかく平岡監督が、退任されたというニュースが入ってきました。これもですね、もう少し前に時間に入っていたようなんですが、僕はですね、6時頃今日帰ってきてからですね、すぐに昨日の試合を動画を撮っていたんですよ。ちょっと資料とか用意しながら、撮っていまして、それでカメラを切り終わった後にちょっとネットをねこう、開いてみたら、このニュースが入っていたんで、大変衝撃を受けております。今日のこの動画ではまだ、平岡監督と、呼ばせていただきます。平岡監督にちょっと言いたいことがあります。平岡監督、本当にありがとうございました。本当にですね、平岡監督には、感謝しかないというふうに僕は思っております。皆さんもですね、ちょっと、もう、ツイッターとかいろんなところではね、最近の、この、順位というか、結果に納得ができず、いろいろとね、こう、いろんな意見があった中でもですね、絶対に忘れていけないことはありますよね。去年、ロティーナ監督が、解任になった後、この平岡監督がですね、渦中の栗を拾うような形で2度目の、監督就任してくれたんですよね。そして4試合残しての、エスパルスの監督になったということなんですが、その中でまずエスパルスを J1 に残留させてくれたこと、ここっていうことは絶対にね、忘れてはいけないことだと思います。もう感謝、してもしきれないほどのね、素晴らしい、監督だったと思います。ちょっと今ね、さっきも言ったように、昨日の試合、の動画を撮っていた中で、ちょっと用意していた資料なんかもあるんで、そっちをちょっと見ていきたいんですが、エスパルスが、J2 に降格した年ですよね。2015年はですね、17試合、この時点では、18位なんですよね。そして勝ち点が13、ここは今のエスパルスと同じなんですよ。そして3勝4分け10敗22得点32失点というところがありますよね。そして、今の現在の、状況とかなり似てきてしまっていて、このままでは降格してしまうぞという、お話なんかはね、もう今回の動画出さないと思いますが、していたんですよ。その中ででもですね、弱いながらに勝っていく方法はある、昨日の試合は本当にね、エスパルスのダメなところというのがものすごく見えた試合ではあったんですが、見えた光っていうのがあったと思うんですよ。皆さんもそこ気づいてると思うんですよ。エスパルスはちょっとね、こう、パスで崩していくサッカーというのが、選手のね、これを言ったらあれですが、もうエスパルスは弱いですから、もうここ誰もが認めるとこですから、間違いなくエスパルスは弱いんですよ。そしてめちゃくちゃうまいサッカーができるクラブじゃ、今の、エスパルスはないんですよ。で、その中でこうパスで崩してサイドから攻めていく、それからこう裏抜けを狙っていくっていうサッカーがある程度通じなくなってきたぞっていうのはね、もう皆さんも、それから平岡監督も気づいていたとは思うんですよ。ですが、後半の方で見せた、片山選手のゴール、あれも斜めのロングボールからだったじゃないですか。で、鈴木義典選手からの、かなり長いロングフィード。っていうことは、このロングボールを多用していく、この、言い方悪いけど、縦ポンのサッカーですよね。ここをちょっと増やして、もう、なんていうんですか、もう割り切って、誰に何て言われたって、縦ポンのサッカーしかやねえじゃねえかって言われたって、勝っていけばね、何でもいいと思ってるんですよ。っていうところをね、平岡監督、暫定で続けるんだったら、そこをどうかお願いしますというような、こういうふうなね、もう割り切ったこういった戦い方をしていくのはどうかっていう、動画を出していたんですが、先ほどのニュースで、平岡監督が、電撃解任ということに、なってしまいました。で、ここからはちょっと賛否両論あるかもしれないんですが、それもね、覚悟でちょっと、今僕がどう思っているのかっていうことをね、お話ししたいと思います。エスパルスのクラブの方にね、公式さんの方が、去年から続いて、っていうかもう毎年のように、ね、監督が変わってきているじゃないですか。それはある程度致し方ない部分があると思います。
まあ、ある程度ねこの成績だったら、ちょっとまあ仕方がないよねっていう部分はあの、まあ、間違いなくあるんですよ。あのこれで監督変えなきゃおかしいよねって思う人もねあの多いと思うんですよ。そしてあの、まあ、暫定でですが、篠田コーチが監督になるっていう風になったんですよね。これをあの、まあ、去年からとかあのそうですが、まあ、何回ねこれを繰り返していくのかなっていうことなんですよね。あのもう誰かでこう別のところから新しい血を入れてエスパルスを生まれ変わらせようよっていう、この監督の交代だったら、まあ、まだしもですが、まあ、またあのこの、ちょっとね言い方悪いですが篠田監督に変わったところで何か大きく変わるのかなっていうところがねあると思うんですよ。まあ、篠田コーチが暫定で監督になるんですが、まずこの期間がどのぐらい暫定のね期間があるのかっていうのもちょっとわからないですし、まあ中断期間に入ったということでね、もう監督他の監督に当たっていて、まあ今いろいろ準備を進めている中で本当にまあ天皇杯のための暫定なのかっていうところがまあわからないんで、まあそのうちね分かってくると思いますが、一番思ったところがね何のために変えたのかなっていうところがね一つあるかなというふうに思いました。まあですから変えるんだったらそれ相応のまあ監督をこうもう用意っていうかねしてるのかなっていうふうに思ったりもしたんで、まあ難しいところではあると思いますが、まあ平岡監督にはね本当、もう何回も何回もねこんなね、辛い思いを、させてしまってね本当に申し訳ないなっていうふうにも思いますし、まあね結果がね振るわなかったけどこの平岡監督と戦ったこの日々っていうのは僕はね一生忘れないと思います。何ですか、こう思い出すとね、楽しいことばっかりだったかなっていうふうに、思います。平岡監督の、よく通る声とか、まあ、ね、まあ、少なかったですが、勝った時のね、笑顔とか、そういったところはあるんで、このもう思い出として、ずっとずっとね、平岡監督のことをね、思い出していくんじゃないかなというふうに思いました。あんまり喋ってるとですね、目から、ダイヤモンドがね、出てきちゃうんで、まあ、これにね、おきたいと思います。はい、ということでですね、まあ、本当に、まあ、びっくりした、ニュースが入ってきたというお知らせでした。ということでですね、本日も最後までご視聴いただいてありがとうございました。この動画が少しでも良かったよという方はですね、ぜひぜひ、高評価とチャンネル登録をよろしくお願いいたします。はい、それではまた次の動画でお会いしましょう。バイバーイ。